皆さんこんにちは、フロマスクです。今回もですね、アルマ3のモッドで遊んでいきたいと思うんですが、前回やったあのロボット、巨大ロボットモッドですね、あれと似たような形でもう一つ二足歩行のロボットモッドですね、あったので、それを今回使っていきたいと思います。で、こちらはマクロスのデストロイドトマホークかという機体みたいです。ちょっと早速見てみましょうか。はい、来ましたね。こちらがデストロイドトマホークか。かなりまた細かく作られてますね。一応画像を見てみたいんですが、本当そのまんまそっくりですね。こちらもまたパイロットとガンナーが2人1組で乗るタイプですね。まずはレーザーキャノンですね。ちょっと出してみましょうか。強めちゃくちゃ攻撃力ありますね。これレーザーキャノンみたいです。これは相当強いね。どっから出てるの俺。あ、こっからちゃんと出てますね、レーザーが。建物が一瞬で。あ、これは強いな。レーザーキャノンすごい。これはかなり戦闘で使えそうですね。次は M89。 ああ、ショットガンみたいな感じか。あ、ショットガンみたいなやつですね。これも強そう。あー、頭の部分から出してますね。うわ、これすごい、ちゃんと撃つ場所も細かく作られてますね。これはなんだ。ガトリングですね。はいはいはい。これもどっから出てんだろう。あ、これも胸元の位置から出てますね。次が、これなんだ？あ、キャノンですね。両手からのキャノンですね。あ、結構リロードに時間かかる。はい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 。これ戦車とかには相当強いでしょう。あー、これがミサイルですね。ミサイルはどっから出してんだ？あ、すごい。ちゃんとミサイルランチャーになってる。6発分。こんな風に作れるんだ。すご。これは？あ、待って、今開いた。これすごいですね。あ、ちゃんと可動式だ。うわ、すご。あ、ちゃんと出せる。かっこいい。これはかっこいいですね。レーザーか。これで一通り使えましたね。うわ、すごいな。で、歩くのもこんな感じで、ブーストはないのかな、これには。ブーストはないけど、だいぶ安定してそうですね。これは、なんか戦闘もかなり期待できそう。よし。ちょっとやってみましょう。これで、どう動くかですね。あ、もう始まってる。待って待って待って。動いてますね。おお。AI が動かしてるし、なかなかいい動きしてますね。早っ。これは強そう。早い早い。レーザー攻撃強い。とりあえずタンクとの戦い見て、これがいけるんであれば、かなり大規模戦、やっちゃいましょう。これは、どうだ？強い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 。全く被弾してないですね。わー、これは、かなり一方的か。あ、でも倒しきれないな。当たってないぞ。あ、倒した倒した。これレーザービーム以外は出さないのか。あ、逃げてますね。歩いてる歩いてる。踏みつぶしちゃうぞ、これ。
基本はレーザービームなんですね、攻撃。メインウェポンがレーザービームっぽいですね。こっち側なんで攻撃しないんだろう。なんか無視してきましたね。なんでだろう。ロボットには反応しないのか、もしかして。ヘリ12体、トマホーク1台ですね。これでも勝てそうだからな。ちょっと見てみましょう。お、撃ち始めた。早い。ちょっと待って。攻撃しないのか、これ。一台だけ逃げたけど、他全部、ハエ落とすみたいに落としますね、これ。8機にして24機のヘリを落とせるかやってみましょう。ガトリング攻撃はかっこいいな、ヘリの。さあ、もうそろそろですね。最初のロケットランチャー強いかな。あ、来た。さあ、落とせるか。あ、すごい。あ、いい勝負かも、これは。めちゃくちゃ落としてますね。結構落ちてきた。結構落としましたね。おー、近い。ただ、体がねじれないから、一度後ろ突かれるとやばそうですね。後ろ向かないと。後ろ向かないと厳しいでしょ。あ、あれも落ちるか。あ、落ちた。体が向けないのは弱点ですね。うまくパイロットとコミュニケーション取らないと無理でしょ、これ。死角からこらえちゃう。あ、動いてる。あ、ちゃんと動けるじゃないですか。落とした。これすごいな。あー、ロボット軍勝ちましたね。ちょっとヘリ落としですね、挑戦してみましょう。これなんかロックオンできないのかな。厳しそうだな。これで行くしかない。当たらない、これ。当たらないですね。ここら辺か。よし、当たった。よしよし。これ気持ちいいな。一瞬だな、当たったら。どこ行った？あとは。あ。意外と見えないもんだな。ほんとハエを落とすみたい。全部いったか、これで。あ、でも結構やられてる。最初ミサイルにロックオンされたら終わりですね、これ。避けられないから。よし、今ロボット32対2ですね。32対32ですね。青赤両方。この街を舞台にちょっと挟む形ですね、街を。今スタートですね。うまくいってるから、なんか何台か壊れちゃってますね。こけちゃってんな、これ。こけてますね。あ、こっち側も出てる、出てる。何台かはちょっとダメでしたね。ただ一応動いてますね。あ、打ち始めてる。あ、いい感じ。ちょっと青チームがいきなりこけてましたね。
すごい方向レーザー打ってんな。地形的になんか若干赤チームの方が有利な気がすんな。おお、いい勝負いい勝負、これなかなかいい勝負じゃないですか。なんか一瞬こけてたぞ。おお、すごいすごい。三人称で見てみよう。やっぱ若干重いですね。あ、でも燃えてる燃えてる。青チーム強いな。詰まってるじゃないですかこれ。なんか思うようにはいかないですね。あー、そこもなんかこけてるし、すぐこけるな。ちょっと出しすぎたか。なんか想像したのちょっと違うな。なかなかうまく戦闘してくれないですね。あー、いいいいかもいいかも。あ、もう残りわずかですね。ひどいな、レーザービームが強すぎんだな。なるほど、ちょっと戦ってみるか。こっから撃つか、長距離で狙っていきましょうか。これじゃない方がいいな。何がいいかな。この6発のロケット弾打つか。あ、これいいかもこれいいかも。強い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 。あと1発、次これですね。ミサイルいけ。よーし、壊れた。これ強い。だいぶ外したぞ。で、レーザービームですね。長距離から。やばい、来てる。相手のが。食らってんのかな、これ。よし。俺も強い。ゾロゾロやってきますね。これやりましょう。よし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 。今度はこれ大砲か。やばい、食らってる。レーザービームですね。長距離から、長距離からめちゃくちゃ強いな。ちょっと待って、これショットガン系のやつですね。よしよし、いってるいってる。やっぱこれだな、バルカンが強い。と前行きましょうか。よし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 。あれ気持ちいいな。よし。行ったかな。ああ、傾いてる。長距離から撃ったらめちゃくちゃ強いですね。ただ近距離は無理だな。これはいいな。すごいな、これ。ほとんど、もう全滅ですかね。これ強いなロボット。町とか建物を壊せんのかな。これ壊したいですよね。なんか変な歩き方になって。
地雷でもあったか、そこに吹っ飛んだ。